放送席、放送席、そしてヤフオクドームの皆さん、今日は記念すべき100セーブになりました澤手投手です。おめでとうございます。ありがとうございます。簡単じゃないですね。今日も1点差で最終回のマウンドに上がりました。99セーブだったのは分かってたと思うんですが、何か気持ちの変化はありましたか？No, nothing's different. I'm just, you know, very fortunate enough that God's given me the ability that He's given me, and I'm fortunate enough to have such a great team that we have, and they give me a lot of crap in the bullpen about being on 99, so I'm glad to get it out of the way. いつもと同じ気持ちで、あとはね、神様がこうやってくれたチャンスと、チームメイトが作ってくれたチャンスを自分がきっちり締めればゲームも勝てると思ったんで、今日はそれができてよかったです。今シーズンここまで失敗なく、防御率も 0.00、 全く点を取られていません。ご自身はどんな心境、どんな調子だと考えているんでしょう？ It's going good so far, but I know I'm going to give up a run. It's not going to happen. There's never been anyone that's gone a whole year with a zero ERA, so I just got to do my job every time I go out there, and you know, we just got to keep winning so we can keep going towards our championship.いつかは点は取られると思いますけど、自分は自分の与えられた場所で自分の仕事をきっちりするってことだけ考えてやってますんで、あとはチームがね、優勝できるように、そのためにこれからも頑張って投げていくだけです。細かいことかもしれないんですが、去年も今年もホームラン全く打たれてないんですよね。それはなぜでしょう？Oh man, I think my catchers are just really good at calling a game. And I play in front of great fans like these, so I just got to keep it going. キャッチャーを信頼して投げてるんで、本当キャッチャーがいいリードしてくれてますし、こんだけ大勢のファンの前でいつも投げれてるんで、それも力になってると思います。広島カープ、埼玉西武ライオンズ、そして福岡ソフトバンクホークスと5年目で迎えたこの100セーブというのは、ご自身が日本へ来た時にイメージしていたのと早いですか、それともこれぐらいのペースと思っていましたか？Yeah, you know, I never expected to be playing until I was 34 years old. So anything I do up to now is just gravy. I mean, I'm so fortunate that God has, like I said, to give me the ability and to play on such a great team for a great organization like SoftBank and the other organizations. It's kind of a dream come true. 日本に来る前というより、34歳まで自分が野球をやってるってことを想像してなかったんでですね、もう今こうやって今この場にいて野球ができていることを本当神様に感謝してますし、あとは、ホークスと、その他の2球団とこうやって自分にチャンスをくれた球団に本当感謝したいと思ってます。でもご自身のハードワーク、努力があっての賜物だと思います。どんな意識で続けてるんでしょうか？ Yeah, man, I make it a lot harder than it should be. I don't want to give up hits and walk guys every time, but I feel like I got to make better pitches. But you know, great defense behind me, I just got to let them put it in play and just keep going.一生懸命トレーニングもしてますし、それにはやっぱヒットも打たれたくないですし、フォアボールとかも出したくないという気持ちもありますけど、自分の後ろにはすごいいい守備がいるんでですね、それを信じていつも頑張って投げてます。さあ、日本はあと2日長い休みが続いていて、明日明後日とたくさんのファンがまた球場へやってくると思います。ファンの皆さんは澤手投手と勝利の瞬間をまた喜びたいと思っていると思います。最後にファンの皆さんへ一言お願いします。 Hey, just keep coming out and supporting us. We're doing our best. We play hard every day. These guys give everything they have every game. And we're going to give you two more wins. Let's do this. これからも応援に球場を来ていただければ、自分たちは必ずベストなプレーをして応えますので、あと2日、勝って終わりたいと思うんで、ゴールデンウィークね。これからも応援よろしくお願いします。見事通算100セーブを達成しましたデニス・澤手投手でした。おめでとうございました。ありがとうございます。節目の100セーブというね、はい、まだまだこれ通過点という感じではありますけども ね、 そうですね、やっぱり彼のいいところは、力のあるまっすぐ、そしてね、やはり球のある変化球なんですけど、やっぱりそれをコンスタントに投げるという風なところがやっぱり素晴らしいですね。そうですね。決して楽なポジションではないんですけど、やっぱりあとはメンタルの強さもあると思います。
まあ、今日もね、あの結局は1点差で9回のマウンドに上がるという厳しい状況ではあったと思うんですね、はい、そうなんですよね、ですからまあそういうポジションの中100個のセーブ積み上げた、うん、まあ、これは素晴らしいですよ、はい、そうですね、まあ、2011年のシーズン、まあ、カープ時代の4月14日対タイガース戦でマークしてからの、まあ、積み重ねたセーブが今日で100個目ということ、まあ、しかも今シーズンはこの100という数字に達するまでの、まあ、あの9つ目のセーブではあったんですが、まだこれ自責点がない失点もないという状況ですもんね、はい、ですからまあこれをね続けてもらえることによって、うん、まあ、ホークスのやっぱり連覇ということはねやっぱりこうなるわけですから、まあ、今シーズンはこのサファテ投手 の、まあ、この最後のクローザーという立場もそうなんですが、まあ、そこにつなぐまでのこのブルペン陣ですね、はい、あの中継ぎ陣も今日あのバリオス投手が少しこう、ね、苦しいピッチングにはなったんですが、はい、今年はこのブルペン陣の頑張りも光りますよね。それもありますね、あとはまあ先発ピッチャーがやはり今シーズンは昨年以上にね、うん、やっぱり1イニング2イニングやっぱりしっかり投げてるっていうところもね、まあ、こういう形につながっていると思うんです。